ドストーリーでは T で、周年序章の匂いがするのでちょっと予想してみんぞ。これまではアイリスが剣の練習したり、周りが励んでに来たり、バロンさんと飛行島が不調だったり、など語ってたが、今回は準備完了な感じで、フムニールも新色の匂わせで、ジーベで新色実装かな。そして、最後になんか空に異変があって、また新たな飛行島や、約束の地再来とか、新しいパターンなら、巨大戦艦か、飛竜も面白そうあら。単なる空の変色もありし、また穴開けちゃった、な展開もありし。ゼロから敵が来ても、まあまあありそうな感じ。続報待ちだけど、赤髪の救出劇は楽しみだ。わら。